なんだ、帰宅して庭にいる家族と話し込んでしまって、その間に犬の散歩してるご近所さんに猫は元気かと聞かれて、立ち話をしてる間に温めてもらったご飯が冷めちまったぜ。ブラックサボテは無事にね、水に浸したんですけど、今もう外が相当寒くなってきてるんで、家から出たくないです。足も両方霜焼けになりそうです。これなんだ、ホイコーロー丼みたいな感じですね。スーパーのすごい美味しそうだったんで買いました。まあ、カロリーは油物なのであると思います。でも今日の一食目なので、夜をヘルシーにして調節したいと思います。野菜も入ってるしね。ということで、ちょっと食べるシーンはカットしますが、いただきます。